あんまね、しつこい男ってモテんでしょ。さりげないところがモテるんですよ。要するにね、僕はモテへんいうことですね。キラーン。はい、毎度、こしやすつららん。本日はですね、水墨画で梅を描いてみたいと思います。本日使うのは、若竹剣という日本産の硯ですね。すごくこれ、下僕力が高くてね、いいんですよ。なんと、紫式部も、源氏物語をね、物すときに使ったと言われる硯でございます。まあ、生まれてへんから知らんけど。じゃあ、早速刷っていきますね。使うのも日本産のヘラ墨ですね。松煙墨ですね、これは。すごいな、すぐ黒なるな。日本産の墨にはね、日本の硯が合うと言われてますね。はい、じゃあ墨が擦れたので早速やっていきますね。今回梅を描く上でね、お伝えしたいのはただ一つ、女を大事にせえってことなんですね。まあ、だってね、女の人が動かすのが社会ですからね。ね。さ、冗談はさておき。なんで梅を描くときに女が大事になってくるかというと、女っていう漢字がありますよね。くのいち。ちょっと本当に字が下手くそでちょっと恐縮なのですが、まあ、書いてみますね。くね。の、いち。下手くそやな。この楷書の女っていう字のこの成り立ち、組み合わせを枝にね、生かすと、とてもよく見えるっていう技法なんですね。例えばまあ、枝がこうあって、こう出てたら、こう裏へね、細い枝が回ってたりね。こうすることで前後のね、立体感がつきやすいんだと思うんですよ。ぜひね、これを活用して今日は梅を描いてみたいと思います。大きな枝を描いていきますね。まあ筆はね、お好みですけど、僕はこの太い枝を描くときは、羊毛を使うことが多いですね。いいかすれが出るので。で、ここで女を使いますね。こっから、少し細めの今度は幹を、ちょっと出します。そしたら今度は筆を少しね、縦気味にして、よいしょ。結構この若枝はね、立ち上がりますね、こう。真上に。で、見ていただいたらわかると思うんですが、若干空白をね、ところどころ取ってるのは、この間に梅の花が入るので、それを想定してね、なんとなく空間を開けておきます。な、今度開けたとこを飛ばして、向こうの枝を少し描いていきますね。よいしょ。よいしょ。ちょっと真下に伸びすぎたな。まあ、ええか。このまあ、ええかの精神がね、大事なんですよ、皆さん。悩んでてもあかん。書いて、書くことによって、その次のね、ステップに行かんと。ここがあかんかったなとか思ってるだけやったらあかんねん。割り筆で、木のゴツゴツ感をちょっと足していきますね。まあ人間に例えるとね、太い幹は老人、ちょっと太い幹はまあ、何やろ、中年で、この立ち上がってる幹は若い。ね。まだ二十歳ぐらい、二十歳そこそこのガキンチョっていうことでね。その肌の質感と同じように、木の質感もゴツゴツからツルツルみたいにね、こう変えていくと、メリハリのある絵になると思います。そしたらね、一番濃い墨を取って、この幹とかにね、点を入れていきます。点とか、このこういう、トゲみたいなやつね。こうすることによって、枝のね、質感がまた、より一層ね、高まるんですよね。まあ、あんまやりすぎてもダメですけどね、これは。これを天体と言います。はい、じゃあこれからね、ちょっと花を、一番大事の主役の花をね、描いていきたいと思います。今日も噛んでますなぁ。はい、使うのはね、この間ご紹介した上海工芸さんのね、写経筆ですね。これ細いの描くときにね、すごくいいんですよ。花びら一枚をね、書き方はいろいろあるんですけど、僕は二筆にこう分けて、わかります？一、二、一、二みたいに分けて書く方法が僕は好きですね。なぜならば、この切れ目みたいなとこがね、花の翻りみたいに見えて、いいかなーって僕は使ってますね、この二筆に分ける方法。で、梅の花の向きも、やっぱりその、全部真正面じゃなく、それぞれね、向きを考えて裏向きのがあったり、
手前も機能があったり、いろいろ工夫して描くと絵に広がりが出ますよね。この間ね、僕仕事で通るところがね、すごい梅が満開でね、ちょっと遅いんかな、この地域やっぱ寒いから開花がちょっと遅いのかもしれんけど、うわー満開やーと思ってね、思わず立ち止まって匂いを嗅いでしまいましたね。でこう先端に行くほどね、あのつぼみが増えるので、それは覚えておいてくださいね。枝の先端に行けば行くほどつぼみが増えます。この梅の花もバランスが難しいですね。あんまりきちっきちっと描きすぎても良くないのかなぁとは思いますけどね。なんかこう筆先がこう飛び跳ねるようにリズムよく描いてあげた方がいい時もありますね。言うの忘れてた。まあ見たらわかるけど、今回白梅をね描きます。紅梅はね、絵の具で描くとね、すごいまたそれはそれでね、鮮やかになっていいんですよ。それをまた今度やりましょうか。やっぱ梅のいいとこはね、やっぱりゴツゴツした枝に、この柔らかい花びら。ねえ、この対比がいいんですよね。ちょっと四君子、蘭竹梅菊のね、中の一つなんですが、やっぱりそれぞれなんでその、水墨画を学ぶときに四君子がいいかっていうと、それぞれのね、水墨画に必要になってくる要素が含まれてるからなんですね。梅は多分ね、僕が思うに、強さと優しさ、これを覚えようと。ね、ガッともう枝を描いて、ふわっとこうね、優しい花びらを描くっていうね。喋るなぁ、今日も。いやー、この上海工芸の筆、ほんまええわ。なんかね、ほんまこれ独特でね、腰があるかって言ったら、そんな腰ないんですけどね。なんとも言えん、このね、筆の、おもろい線が出るっていうかね。まあ、扱うのにはちょっとね、工夫がいるんかもしれないですけど、これ慣れてきたらね、ほんまにね、自由闊達な線が描けてね、これほんまに400円みたいなね。梅の三徳っていう言葉知ってます？春浅い時に花をつけるじゃないですか。それで花でね、人の心を癒してね。で、花が終わったら実になりますよね。あれは梅干しとか梅酒になってね、人がこれを食べて、人の体を癒すと。で、実食べたら種が残るじゃないですか。あの種ってね、今はあんまりないですけど、昔はね、お数珠。ね、数珠ね。葬式とかに持っていく。あれになったらしいんですよね。で、だから種になって、人の道を解くっていうね。最後までだから人間とね、親しみ深い花屋っていうことですよね。で、花が描けたらですね、こういうちょっと不足なところ、ね、花を飛ばして枝を描いたので、ちょっと枝が不自然ですよね。ここをさっきの筆で、補うように枝を入れていきます。まあ、基本でも梅は上に向かってね、若枝は伸びていくっていうイメージですね。はい、今度はですね、花を支えるウテナ、額を描いていきますね。ちょんちょんちょんと。まあ、これも古典技法でね、描き方があるんですけど、どうなんでしょうね。それを見えるまんま描くのか、古典技法にね、長字法ってあってね、長っていう字を書くように、この花を支える額を書くかっていうところなんですけどね。まあ、でも本当にね、古典技法ってね、よくできてるのはできてるんですよ。ああ、なるほどなーっていうね、ほんまにこうやって描いていくと、花びらのね、支えてる額が表せるんですよね。ちょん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 、ちょんちょんちょちょん、ちょんちょんちょちょん、ちょんちょちょん、ちょんちょちょん。なんか怒られそうやな。水墨画ちゃんとやってる人にめっちゃ怒られません、僕。水墨の心をなんと心得とるのかねみたいなね、白髪のひげ長いじいさんに怒られそうやな。僕は新しい目で見た、新しい感覚で水墨画を描いていきたいですね、やっぱり。古典技法にとらわれずね。それにはやっぱスケッチですよ。ね、スケッチをいっぱいして、その中から感じ取ったものを、このね、質感を通じて和紙に落としていく。それが水墨画の心や。噛んでる。水墨画って。はい、ね、ウテナが入るだけでだいぶね、
花がしっかりなんか枝につきましたね、これピシッとね。じゃあ今度はね、しべを描いていきます。しべはね、真ん中にちっちゃい丸を描いて、周りにね、てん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 とこう円を描くように点をつけますね。で、この先ほど描いたちっちゃい丸とこの外側の点々をね、こう結ぶようにね、濃い墨で描いていきますね。ちょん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 、まあ、花火みたいな感じですね。花火を何回花火をね、花火をね、こう梅の中に描いていこうっていう感じですね。これもね、先ほどと同じように花びらの向きにね、順ずるので、ちょっと考え持ってね、しべは描いていかないとダメですね。ちょんちょんちょちょん、シャンシャンシャシャン。なんか普段からこのテンションの人やと思われそうで嫌やな。結構僕暗いですよ、家でおったら。暗いことないけど。絵描いてる、一人で絵描いてるときはほんまに無言でね、黙々と描いてるので、いつもこんなんちゃいますからね。はい、すべての花にしべが入りましたね。もうこれで完成でもいいんですが、最後にね、ちょっと一工夫。超薄墨ありますね。もう超薄墨。超薄墨を花の中心にね、淡墨を添えてあげるんですよ。こう。で、つぼみはこの花の側面。ね。ちょっと下気味の花の側面にこう、影を添えてあげるとね、これだけでほんまにね、もう立体感どころか匂いまで描けますよ。これをもう絶対してくださいね、この。まあ、ポイントは影なのであんまりしつこうしつこうせんことです。こうちょっとね、添えるぐらいがいいんですよ。あんまね、しつこい男ってモテんでしょ。さりげないところがモテるんですよ。要するにね、僕はモテへんいうことですね。しつこいのはあかんねん。これでね、梅の立体感もつきますね、前後関係。いやー、花咲いてきたやん。匂いまでしますやん、これね。はい、全体見渡してね、不足がなかったらサインをして、プララン奪還をポイン。はい、完成です。いかがでしょうか。香る梅、福いくたる香りかけましたかね。で、よく見ていただくと、こういうところにね、女の字に似てるところがありますよね。ここもそうですね、女の字に似てますね。まあ簡単に言えばね、女っていう漢字一字には交錯するところがねあるので、線が枝が前へ来たり後ろに引っ込んだりっていうね、立体感が表しやすい形だということですね。皆さんもぜひこの女に注目してね、梅の枝を描いてみてはいかがでしょうか。それでは本日も最後まで長い間ご視聴いただきありがとうございました。またお越しやす。女やで、女。女はええな。女やで。